おおしゃん、こんな感じ。縄の柄っていうのが、砂の柄っていうのは横綱じゃないと、使っちゃいけないそうモチーフで、パンツからの切り替えっぽいけど長靴組み合わせがすごくモードだなと思ってて、一見シンプルに見せかけておいて伏線めちゃめちゃ貼ってある小説みたいになってますね。こんにちは、シトレイです。今日はですね、おしゃれな人は何を着ているのかシリーズですね、6選やってみたいと思うんですけども、誰かと言いますと東京を代表するファッショニスタのゴくんね。秋元剛です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。僕は何回も見てもらってるんですけども、ゴくん私服もおしゃれだから、ちょっと今回ロックスタイルに声をかけさせてもらったんですけども、その前に皆さん、私たちがどこにいるか気になっている方も多いかと思います。ここどこ？僕がアンバサダーを務めさせていただいているマンダニオリエンタル東京に今います。はい、この素敵な部屋です。じゃん。そしてわかるかな、この素敵な東京一望できるビューですね。すごいよここ、はい、今回はですね、ロックスタイリングシチュエーション別なんですけども、読み上げますね。1個目はマンダリンのディナーに行く日。ここご飯も美味しいんですよね。はい、ご飯も美味しいです。はい、それで次はゴー君、見て分かる通りムキムキなんでそうなんですよね。そうなんですよ僕もちょっと思ってました。思った？T シャツの時にさ、結構しっかりしてるの。もう分かりますよ ね。なのでこうスポーツスタイル、はい、3つ目は友達とお出かけですね。ちょっとどっかブラブラで遊びに行くところ、で4番目はレセプションパーティーでガン決めで気合を入れていく日5番目、私これ一番気になるんですけども、夏祭り、夏だからね、祭りいっぱいあると思うんですけど、夏祭りに豪華何を着ていくか、はい、で最後は家でのんびりスタイルのロックスタイリングになります、まずはマンダリンのディナーに行く日、はい、お願いします。はいはい、ディナーということで、今はマンダリンオリエンタルホテル東京のセンスティーコーナーに来ています。さあ、ゴーくんお願いします。はーい。おー、おしゃん、こんな感じでおしゃん、まとめてみました。醸し出すこなれ感って何なんですか？本当ですか？なんですかね。なんだ、今日は今ちなみに何を着てるの？トップスからジャケットがリアル手伝ってるヨークっていうブランドのジャケットで、ショー行ったよね。ショー着ていただきましたね、うんうん、でインナーのカーディガンも同じくヨークで、パンツは？パンツはアンデコレーテッドって言って、吉尾久保さんのところで、はいはいはい、河野くんがデザイナーやってるパンツと、うんうんうん、巻いたスカーフは？スカーフはエルメスとギャルソン の, コムデカレっていうコラボしてた時のスカーフと、バッグがオランピアルタンのクラッチバッグに。ここがなんかゴーくん、これバックパック？あ、そう、これバックなんですよ。バックなんですよ。ピッタクってほらこれがなんかゴーくんなんかここで爪痕残してきたな。そう、爪痕残す感じですね、はい、で、アイウェアがアーレムっていうブランドになります、うん、素敵。なんか全体的にこうこなれ感っていう、多分サイズ感かな、ちょっとややデカだよね。そうですね、多分配色的にはネイビー、うんうん、ホワイト、ブラックの割とこうフラットなというかシンプルなコーディネートなんですけど、うんうん、ちょっとこのジャケットの少し大きめなショルダーのバランスだったり、うんうん、パンツもこれセットアップできるか悩んだんですけど、なんかこういったホテルとかのディナーだったり、うんうん、食事するときって何着ていいか、うんうん、自分も結構すごく悩む。あ、そうなの、うん、なんかこうほらスニーカーでも今って履いてるホテル増えてます。やっぱり革靴の方がいいしとか、うんうん、なんかスラックスだと硬すぎるけど、うんうん、でももう少しなんかカジュアルに崩したいみたいな感じで、なのであんまりこうセットアップでカチッとしすぎないように、うんうん、このホワイトデニムで清潔感は残しつつ、このセンタークリースが入ってるスラックス見えするデニムを合わせてたり、あとカーディガンも全部ボタンを閉めてあえてこう V ネックのニットっぽく着てみたりっていうところで、だって結構穴開いてるから透け感結構ありますよね。そう、これだから脱いだら結構透け問題、そうそうそう、どうやって感じになりますね。でなんか少し光り物が足したいなと思ったので、このアーレムのゴールドの、うんうん、なんかネックレスだと少しギラッとしすぎちゃうかなと思ったので、ちょっとこうメガネをチョイスしてみました。細メガネでゴールドだから、 そこら辺がこうアクセサリー感になるんだろう。そうですね、メガネメガネ感じゃないというかね、うん、そう、レザーシューズもレザーソールじゃなくてこのビブラムソールになってるので、うん、なんかこう綺麗見えはするんですけど、うんうん、気持ちカジュアルに見えるというか、うんうん、あんまりこう僕たちの好きなバキバキな感じでいくとちょっとトゥーマッチかなというふうに思うので、うん、確かに確かに、なんか行く場所によってやっぱりすごいスタイリングって自分は考えるので、場所、はい、ここちょうど多分なんだろう、優しさホテルだと思う。そうですね、割とこうクラシックな格好で来た方が気持ちが上がるかな、うん、マンダリオリエンタル東京、うんうん、はい、
じゃあ、ディナーはこんな感じで、次はスポーツに見てみたいなと思います、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。はい、では2回目はですね、スポーツということで、ごくお願いします。はい、おお、走ってきた感じにしますね。これはどんな感じでしょう。今回スポーツスタイルっていうリクエストをいただきまして、はい、リアルトレーニングは、はい、僕はあのユニクロのトレーニングウェアの上下とか普通に、うんうん、もうオールブラックのトレーニングウェアになっちゃうので、ちょっと今回はファッションっぽいコーディネートっていうところで、うん、2017SS コレクションのベトモンのリーボックとのコラボレーションのトラックスーツになってます、うん、そんなやってたんだ。はい、あの姉ちゃんはパリに行ってたと思うんですけど、ギャラリーラファイエットを会場に、うん、あの出てくるウェアが全部コラボレーションだったシーズンがあって、うん、ちょっとそのシーズンのものが好きで、結構こう個人的にアイテム集めてるんですけど、うん、これもデムナらしい解体再構築したような感じで、うん、トラックスーツなんですけど、極端になんかちっちゃい、そう思った、なんかサイズが不思議だなって思ったの。僕そのサイズしかなかったのかなとか最初思って、そうルックでもあえてこんな感じでタイトに着せてて、こう采配のこうウエスタンブーツとかを合わせたりとかしていて、パンツもこのハギが入ってるので、なんでシルエットがすごくこう綺麗に見えるというか、思った、なんかトラックパンツのくせに綺麗だなって、やぼったさがないですよね。そう、洗練されたシルエットになっていて、でこのリーボックつながりで合わせてるこのリーボックのスニーカーはマルジェラのコラボの、あのさ、ピチピチになるとゴーク足長くなってませんか。だからでもこれは僕あんま足長くないんですけど、やっぱりこれは絶対長いよ、絶対嘘つく。でもこの巧みなやっぱパターンの技術ですよね。デムナマジックですよね。デムナマジックか、うん、運動してくれって言ってもモードにまとめてくるところが上手。これが一番悩みました、今回のテーマの中で。本当難しかった、うんうん、3番目はですね、友達とお出かけスタイルになります、はい、ゴークよろしくお願いします。よろしくお願いします。走ってた今日ガチの走り込みしてた。こうくん、おー、よろしくお願いします。今日はまた全然違うね。ギンガムチェックの、スイングトップが、プラダになります。おー、プラダ、いつもの三角がニットになってるのがポイントかな、うんうんうん、っていうのと、この T シャツが、このフットボールT みたいな感じにプリントじゃなくて切り替えで、あ、なんかパターン面白いね。切り替えでこうフットボール T シャツみたいな感じになって、腕が入ってる T シャツが、うんうん、ナンバーっていう、うんうん、あの自分が PR を手伝ってるブランドで、うんうん、このトラウザーズもリッチアイって言って、うん、同じディレクターがやってるんです、うん、一宮っていうディレクターがやってるブランドのパンツで、これは中のライナーがこう切りっぱなしで、ちょっと外から本当だ、おしゃーん、ピラピラって見えてるのがポイントになってます。カジュアルに遊ぶっていう予定だったので、だいたい僕普段スニーカーはだいたいバンズしか履いてないので、バンズ、レザーのバンズですね、ちょっとこのレザーでちょっと高見えするような珍しくない、うん、素材にしてます。ブレスレット、ネックレスはクロムハーツで、細いリングがシハラで、このリングがアドリンヒューかなって思った、そう思った。時計がロレックスのスターダイヤルで、この星シリーズ私初めて見た、ね、かわいいですよね。かわいい、はい、このベルトの星と、ああ細かい、ちょっとこういう自己満の組み合わせをしてます。ほー、あとまあ僕基本的にソックスも白ソックスのこういうちょっとルーズソックスみたいなタイプなのが好きで、これもずっと履いてるんですけど、これ H、うんうん、アローズの H ビューティアンドユースのソックス、はいはい、結構気に入って、ちょっといちいち面白いんだけど。面白いですよね、なんかね。そう、一見シンプルに見せかけておいて、実は、うんうん、伏線めちゃめちゃ貼ってある小説みたいになってますね。そう、ポイントポイントにちょっとこうあまりストリートになりすぎないような感じに、ちょっとデザイナーズっぽいポイントを入れるようにいつもしてます、うんうんうん。パンツの丈感とかもなんかちょうどいいよね。そう、自分この丈感が好きで、結構このくるぶし丈に調整しちゃうこと多いですね、はい、ちょっと短いと子供っぽくなるし、長いとかストリートの、そうですね、そう、ギリギリの塩梅、うんうんうん、うん、はい、4番目はですね、レセプションパーティーに気合を入れていく日になります。はい、じゃあゴーくんどうぞ。こんにちは。気になる、来た、どん、
長靴ですかあなた。はい、長靴なんですけど、うんうん、上からレザーの素材に切り替わってる。落ち着こう落ち着こう、みんな落ち着こう、上から行こう上から行こう上から。ジャケットとパンツは、ミオズモーキーっていう、ミホさん、あ、そう、ミホさんの、ユジズミホさんがやってる、うんうん、ユニセックスブランドのセットアップで、ミホさんあれですよ、スナップに出てもらったパンチの強い人です、うんうん、そうでも間違いないです。シャツはノマトって言って、うん、フランスと東京を2拠点にしてる日本人がデザイナーがやってるブランドで、オーバーサイズのシャツに、うんうん、気になってるブーツが、ブーツってか長靴、長靴が、リアっていうブランド、南チロル地方出身 の、うんうん、デザイナーがやってて、うん、パリベースのブランドなんですけど、うんうん、オーストリアウィーン創業のルーディックライターって老舗のシューズメーカーがあって、そことのコラボのブーツになってます。これはどこまで長靴なの？これはね、普通に、ね、ここまであるんですよ。あ、ここまで、そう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 、しかもこうシューシューしてかわいい。プシュってしても履けるし、パンツからの切り替えっぽいけど長靴、組み合わせがすごくモードだなと思ってて。でバッグは？でバッグがエルメスです。チェーンダンクルの柄が入ってて、なんだろうな、うんうん、結構コンサバなバッグなんですけど、この柄が入ることでちょっとこうエッジな感じがするなっていうのと、うんうんうん、あとこれデザイナーのみほちゃんも言ってたんですけど、結構こうワイド？極端なシルエットなんですけど、うんうん、素材もコットンリネン、うんうん、で割となんだろうな、派手なんだけど佇まいとしては割とトラッドベースに作ってるって言ってたので、ちょっとこういったややコンサバチックな柄で遊んでるバッグを合わせてみました。しかもこの焦げ茶色と焦げ茶色が交差してるわけですね。よくぞお気づきで、はい、え、このシャツはこの変な紐入ってる？変な紐はね、このポケットのところから垂れてるんですよ。なるほど、これ何に使うの？これはこうもいけますよとかそういうこと？でもね、そういうことっぽくて、ルックだと前開けでこう、はいはい、こういう感じでなんかこうぐるぐるってなんか着てるような、なんか垂らしててもいいし、うんうん、なんかそういう風に着てもいいよみたいな、垂れてるものってついてるとちょっとおしゃれに見える、見えるみたいな、うんうん、そういう多分方たちの垂れてるなんかチラッと垂れてるとそれっぽく見えるっていうね、それっぽく見えるっていうディテールだと思います。はい、じゃあモードの次はですね、売って変わって夏祭りの浴衣、はい、お願いします。次はマンダリンオリエンタル東京からちょっとだけ歩いて、福徳神社前に来ました。そしてゴーくんをお呼びしたいと思います。ゴーくん、お待たせしました。すごいかっこいいんですけど、この浴衣はどこの？浴衣はうちで作ってるオリジナルの柄なんですけど、うちで作っている秋元の会社で作っていて、画家の竹下和之さんって方がいるんですけど、父がまあ生前親交があった方で、うんうんうん、その人にデザインしてもらった浴衣で、鬼なんですよ。桃太郎シリーズって言って、うんうん、桃太郎が登場しない桃太郎の登場人物の絵をメインに描いてる作家さんで、うんうん、でこの縄の柄っていうのが親方のランクによって使える柄が決まってて、この砂の柄っていうのは横綱じゃないと使っちゃいけない、そうモチーフで、うん、あとこの文字もね、千代の富士って、本当だ。そして帯は、銀座の元次さんのところで買った帯なんですけど、この千代の富士の柄に合わせるっていうところで、うんうん、この富士山のモチーフの浴衣を持ってきていて、うんうん、まあ、なぜ赤かっていうと、はい、靴の話になるんですけど、ここですね。そう、色仕掛けっていうモデルのサラマリーちゃんがやっているブランドの下駄で、うんうん、これの鼻緒が白と赤のカラーリングだったので、うんうん、ちょっとこの差し色を赤に持ってきて、ちょっとこうパキッとした印象にしてる。あとセッタのこのちょっと面白い、このロッキンホースみたいな、この本当だ、パカッてなってる、そうそう、パカッてなってるこの形とかも、この形、そう、お気に入りです。そして帯後ろ、帯後ろはベーシックに貝の口っていう結び方普通にしてます。センスはこれもその千代の富士のネイビー白で、ちょっとこうコントラストが出るような合わせで、ちょっとこのセンスを今日は選びました。素晴らしい。で最後は、はい、家でゆっくりですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ごくお願いします。はい、あー、かわいいかわいいかわいいの来たアンダーカバーのパジャマです、はい。へー、しかもなんかカーディガン着てる風な、そう、カーディガンを着てる風なんですよ。でこれ背中がこれエヴァンゲリオンとのコラボレーションのシーズンの、あのシーズンか、はい、で自分名前がゴーなんで、一応自分のラッキーナンバーを数字の5にしてて
好きあのアニメも好きなのでちょっとこれは欲しいなと思って、これなんかパジャなかなか高級パジャマだったんですけどこれ買いました。ただまあなんかこれって結局コンビニに行ったりだとか、まあ、ボトムスを軽くなんかちょっともう少し外で履けるようなものに着替えたら、うんまあ、上とかはもうこのまま出ていけるかなっていうような感じですね、うん、だってちょっと立ってもらっていいですか、うん、あのパジャマって普通ここま真っすぐじゃないですか。でもシャツ仕立てになってるの パジャマこう真っすぐバシッて切ってる、うん、だから、お出かけ用にも一応できますよっていう作りにはなってる。そうそうそう、 なのでどっちかというと外で着る方のが多いかな、うん、であと自分目が悪いので、うん、このアイウェアはレスカっていうブランドの、はい、ものになります。6種類全然本当違ったから、でもそれぞれゴー君だった。ゴー君的に一番お気に入りはどれなの？僕ですか。一番最初のディナーに行くコーディネートは、うんうんはいはい、結構そのコンサバとなんかモダンさの間が取れてるかなっていう感じで結構気に入ってるかな、うんうん、あと一番普段に近いのはやっぱりカジュアル、うんうんうん、かな。プラダですね。私的にはモードだったんですよ、うん、あの長靴ね絶対そうって思ったけど6番目にこれ現れたら来たーってなって、どっちかが私は好きだった。あちょっと部屋着萌えに持っていきましたからね最後ね、うん、はい。皆さんどのスタイリング良かったでしょうか。ぜひぜひコメント欄に書き込んどいてもらえたらなと思います。はい、これでも結構割れそうだね。まあ結構全部テンションが違かったので ね、うん、そう思います。コメント欄見るのめちゃめちゃ楽しみにしてます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。じゃあねー。